休憩を解いて再開します。一般質問を続けます。通告4番、加藤田津子君。議長7番。7番、加藤田津子君。こんにちは。7番議員の加藤田津子でございます。議長のお許しが出ましたので、壇上から一般質問をさせていただきます。それでは通告書に従って質問いたします。今回の私の一般質問は大きく2点であります。1、観光シーズンにおける道路について、1、観光シーズンの安心安全に通行できる道路について、2、町を伊豆半島の通過点にしないためには、1、町を伊豆半島の通過点にしない方法について、1、観光シーズンにおける道路について、1、観光シーズンの安心安全に通行できる道路について、観光シーズンに観光客の安全性を考えると、小金崎の景観を楽しみ、小金崎からの帰りに、宇楠隧道からそのまま国道に出るとすると、西名方面に右折するのでは出にくく危険なため、クリスタルパークの裏を通り、周回させ、芝の信号を右折し、下田方面へ直進をすれば、かなり観光客の方の安全性が増すと思います。また、周回させることで、クリスタルパークに寄っていただき、集客をする、そのためには魅力ある場所にする必要があると思います。例えば、ドッグランやベンチを設置し、小休憩させることで集客を目指してはと思います。また、クリスタルパークの駐車場から出ることで、とても車が安全に出やすくなると思いますが、町としての考えを伺います。2、町を伊豆半島の通過点にしないためには、1、町を伊豆半島の通過点にしない方法について、1、町を周遊する観光のために、純ボラ滝、夫婦滝や大総理の宮ヶ原渓谷の滝、大城の丹野平は欠かせない場所であると思います。西伊豆の道路を周遊して観光を楽しむことができればと考えますが、町としての考えを伺います。2、町にはキャンプ場や遊歩道など、海だけではなく山でも楽しむことができると思います。車だけでなくサイクリングでも周遊し、楽しむことができるサイクリングロードを設置すれば、もっと西伊豆町の魅力も伝わることができるのではないかと考えますが、町としての考えを伺います。以上で壇上からの質問を終わります。町長。それでは、加藤議員の一般質問にお答えをさせていただきます。まず大きな1点目の観光シーズンにおける道路についての1、観光シーズンの安心安全に通行できる道路について、小金崎からクリスタルパークの裏を通り、周回させ、芝の信号を右折させること、またはクリスタルパークに寄っていただき、クリスタルパークの駐車場から出ることで、とても車が安全に出やすくなると思うが、町としての考えはというご質問です。交通安全の観点というよりも、観光への波及効果の観点で、小金崎クリスタルパークへ誘導するという意味においては、案内看板の表記を変更したり、新たな案内看板を設置することで効果があるかもしれませんが、国立公園法の抵触の有無や看板の新設にかかる予算措置などの確認をした上での対応となりますので、すぐにできるものではないということをご理解いただければと思います。なお、議員のご提案のドッグランやベンチにつきましては、すでに施設に設置がしてあります。で、次に、大きな2点目の町を伊豆半島の通過点にしないためにはの1、町を伊豆半島の通過点にしない方法について、1、町を周遊する観光のために、神保良滝、夫婦滝、大総理の、宮ヶ原渓谷の滝、大城の丹野平は欠かせない場所であると思いますが、西伊豆の道路を周遊して観光を楽しむことができればと考えるがいかがかというご質問です。令和8年3月定例会におきまして、堤議員からいただいた一般質問に対し、大総理の大滝については、自然の地形を生かした魅力的な場所ではありますが、町では観光施設として整備、管理する考えは現時点ではない旨の答弁をしており、地
地域団体の方からも一定の理解を得ているところでございます。また、丹野平につきましても、ロケ対応や地域での行事、イベントなど、特別な事情があるときのみの利用としております。なお、議員のおっしゃられている場所の中には、自家用車等を利用して安心安全に立ち寄ることができる場所とは言い難いところもあり、道路を周遊して観光を楽しむことにつなげることが難しいのではないかと思います。次に、丸2の車だけではなく、サイクリングでも周遊し、楽しむことができるサイクリングロードを設置すれば、もっと西伊豆町の魅力も伝わることができるのではないかというご質問ですが、サイクリングロードやサイクリングコースの設定につきましては、既存道路を活用した推奨ルートの設定から、自転車通行空間の整備、自転車専用道路の設置までさまざまな形態があります。特に交通機関を伴う整備につきましては、道路管理者だけでなく、道路交通法に基づく交通管理者である公安委員会との協議が必要であり、町単独で決定できるものではないことと、国道や県道につきましては、それぞれ国及び県との調整が必要となる旨をご理解いただければと思います。なお、町内の主要道に矢羽型路面表示が明示されているようになってから、スポーツタイプの自転車を利用されている方をよく見かけるようになりましたが、町の地形の特徴を鑑みるに、平地が少なく、急峻な山々が海岸まで迫る山がちな陸地がほとんどであることから、町独自での設置は、現実的には難しいのではないかと思われます。以上、壇上での答弁を終わります。加藤田子君。それでは、再質問をさせていただきます。国立公園などということで、難しい公安委員会等との話し合いとかが必要だということは承知しております。それで安全性を、現状の危険性を放置できないという点が主眼点でございます。そして、ドッグランやベンチが置いてあるということは確認をいたしました。そしてドッグラン等においては拡大をしていただけたらなと思っております。で、観光シーズンに観光客の道路の安全性を考えると、小金崎の景観を楽しみ、小金崎から136号線を西名方面に向かう際、そのまま国道136号線に出るとすると、西名方面から宇久方面に向かう直進車両との接触の可能性が高く危険なため、クリスタルパークの裏、ちょうど小金崎芝線を通り周回させ、芝の信号を右折し、下田方面へ直進すれば、かなり観光客の方の安全性を増すという主眼点でございます。また、周回することにより、先ほども言いましたように、クリスタルパークに立ち寄っていただけます。ドッグランに関しては、ドッグランやベンチでファミリー層を小休止させることで集客を目指すこともでき、既存のドッグランのスペースを拡大し、どんな種類の犬種にも対応できるようにすることができると思います。そしてクリスタルパークの駐車場から出ることで、車が安全に出やすくなると考えます。町としての考えを伺います。先ほど答弁してますよね。はい。なので、拡大についてですけど。ドッグランのですか。はい。はい。産業振興課長。ですね、既存のドッグランの方の拡大に関しましてはですね、指定管理者の方からの聞き取りをさせていただきました。でですね、月平均40件から50件程度の利用はありますということでした。で、今ですね、駿河湾フェリーだとか、
近隣の宿泊施設でのドッグフレンドリー対応の進展ということがあるので、利用は増加傾向にあるということは、こちらも把握をしているところでございます。ただ、現時点で利用する方の方から拡張についての要望はないということの意見も伺っているところでございます。今後の利用頻度等に応じての、検討ということになろうかと思いますので、そのように回答させていただきます。以上です。加藤達子君。次の人の質問に移ります。町を周遊する観光のために神保良滝、夫婦滝や大総理の宮ヶ原渓谷の滝、大城の丹野平は欠かせない場所であると思います。西伊豆の道路を周遊して観光を楽しむことができればと考えます。そして先ほど町長が言われたように、車の安全性を考えてということで、でありますが、やはり周遊できるコースをが未来において望ましいと思っております。次の質問に移ります。町を伊豆半島の通過点にしないために、町にはキャンプ場や遊歩道などが点在しています。海だけではなく、山でも楽しむことができる観光を目指し、車だけではなくサイクリング周遊し、専用のサイクリングロードを設置すれば、西伊豆の自然を楽しむことができるのではないかと考えますが、いかがでしょうか。それは先ほど通告書にあって、回答出てますよ。はい。そして、サイクリングコース、スタート地点に給水所を設置する、スタンプラリーなどを導入する、デジタルマップや SNS の導入、自転車に GPS をつける、乗り捨てのワンウェイ、サイクリングコースと温泉のコラボ企画、夕日とのコラボ企画などを提案いたします。そして給油所におきましては、大阪万博等でも、給水所に列ができるほどでしたので、この西伊豆の水のおいしさを伝えるためには、すごくいいことだと思いますが、いかがでしょうか。産業振興課長。議員のご質問、西伊豆の水道水がとてもおいしいと、で観光資源として活用できる価値があるのではないかと。でそのような形で水飲み場を設置はできませんかというご質問というふうに受け止めさせていただいた上でのご回答ということになります。西伊豆町のその良質な水道水、観光資源として活用するというご提案ということですけれども、現実的には、設備整備であるとか、維持管理、衛生管理等の課題もあります。で仮に簡易的なものであっても、新たな水飲み場という設置をするという考えは、今のところはないというのがこちらとしての、回答です。堂ヶ島や夕日、ジオパーク、温泉などのその主力観光資源に、プラスアルファの、付加価値として、西伊豆町の水のおいしさを、こちらとしては捉えているという回答になります。以上です。加藤達子君。ですね、先ほどのサイクリングコースということでですね、計画案で、丸一、宇久地区のゆったりとした動揺、ふるさとを思わせるようなダイナミックな山々を見ながら、防災センターから136号を横切り、大楠の方へ橋を渡り、宇久神社を抜けて140号を戻り、宇久の浜地区の海から芝の海を回り、クリスタルパークへのコース。2、荒利の中央公民館横の荒利多目的広場から海岸沿いにキラキラした海を見ながら造船所の外観を楽しみ灯台までのコース。3、田子の埠頭から海岸沿いに田子の漁場や海を楽しみながら大田子海岸へ行き夕日を見るコース。4、堂ヶ島観光の後、サンセットプラザ堂ヶ島の上の蘭の里周辺を周遊できたらいいなと思います。5、半端市場周辺から漁場を楽しみ、海岸沿いに沢田公園露天風呂コース。6、
阿城岬ふれあい公園から大浜海水浴場へ西長川下流から橋を渡り、堤防一色方面へと散策コースを提案します。できれば貸し出し電動自転車などでできたらいいなとは思いますけれども、なぜこういうことを提案するかといいますと、町の方でとどまることができる、観光した方が、西伊豆を通り過ぎて他のところへ行くということではなく、そういうふうにとどまってファミリーとしていくつもの選択肢を持って西伊豆で過ごせたらいいなと考えて、こういう質問にしました。以上です。はいすいません。町長。はい、ご提案いただきましてありがとうございます。サイクリングをしながら西伊豆町での滞在時間を増やしてはどうかというご提案かなというふうに思いますけれども、以前ですね、県さんの方でなんて言うんでしょう、こう軽く走れる自転車をですね、借り上げて堂ヶ島で試験をしたことがありますが、ほぼ利用者がなくて、事業として頓挫をしたという経過がございますので、ご提案はありがたいんですけれども、なかなか自転車を購入し管理をしという手間と、費用対効果的にどうなのかということがあります。また今加藤議員は5箇所ぐらいご提案をいただいたんですけれども、じゃあそれぞれに2台3台ずつ置いて1年間ほぼ使われなかった場合は、その費用が当然無駄になってしまうというようなこともございますので、既存の来られた方に、こういったところを走ってはどうかということに関してはですね、観光協会さんの方に、何かしらそういったパンフレットを作ってはどうかというようなことは申し添えたいというふうに思いますけれども、なかなか町の事業として費用対効果を見るとですね、財政部局がイエスと言ってくれるかどうか不安でございますので、一応傾聴だけさせていただければと思います。加藤達子君。私はこの西伊豆町はすごく海も山もすごくいいところだと思いますので、そういう緩やかにサイクリングコースなどでこの西伊豆町を楽しんでもらえることができたらなと思ってこの提案をいたしました。以上です。以上で再質問を終了いたします。一般質問全部終了ですか。はい。はい。7番、加藤達子君の一般質問が終わりました。暫時休憩します。